さて、ここまでグリッドワールドの世界を説明してきましたが、もちろん強化学習というのはもっと幅広いいろんな世界を扱うことができます。今日は強化学習で扱う世界について定義していきましょう。工学っていうのは世界、あるいは問題っていうのを何らかの形で扱いやすいモデルで表現することで、問題を整理します。強化学習では多くの場合、このマルコフ決定過程、マルコフディシジョンプロセス、あるいは MDP と呼ばれるモデルで表現することが一般的です。じゃあ今日はこのマルコフ決定過程について、説明していきましょう。以下 MDP というふうに呼びます。 MDP というのは4つの要素で構成されます。状態、状態集合、行動、行動集合と遷移関数、あと報酬関数。一気に言われてもあれなんで一つ一つ説明していきます。状態というのはこの MDP における世界の状態を表したものです。例えばグリッドワールドでは、あなたの位置が行動によって変わっていきますよね。この位置、ある位置にあなたがいるというのを状態として表すことができます。例えばこの例ですと、3×4 のグリッドがあるので、12個の状態があるというふうにしていいですね。例えば、その1の1の1にいるという状態、S0 を1の1にいるという状態と定義したり、1と2、つまりここを S1 として、S2 を例えば、1の3って表して、ここにいるという状態、こんな感じで、世界の、状況というのを状態という言葉で表現します。例えばこの黒いグリッドとかは到達不可能な位置なので、ここに状態を用意する必要はないですね。用意してもいいんですけどね、その状態というのは必ずしも到達可能である必要はないので。でこの状態というのはどのように表現してもいいです。これは集合の要素であれば良いというものなので、今書いたように、グリッドワールドであればその位置の座標で示してもいいですし、例えばその何でしょうね、番号で表してもいいです。これ1で、これ2で、これで3でみたいな感じで、そのインデックスをつけてあげてもいいですし、なんか名前つけてもいいです。 S0 のここは太郎で、ここは花子で、ここは何でしょう、フレディみたいな感じで、何でもいいです。その状態の表現方法は分かりやすい方がいいでしょうけれども。で続いては行動集合。行動集合というのは、あなたが、あなたが、取れる行動を示すものです。グリッドワールドの場合、これは先に A と書いていたんですけれども、グリッドワールドの場合、行動集合というのは上下左右ですね。可能な行動というのは各状態で違ってもいいですし、全ての状態で同じ行動が可能というふうにしていってもいいです。例えばグリッドの上端にいる場合は上という行動はできないというふうに考えてもいいでしょう。ただ多くの場合は、これがなぜかっていうのはちょっとテクニカルなので後で説明するんですが、この上端にいたとしても上という行動自体は可能だけれども、それをやっても何も起こらないというふうに表現しても構いません。つまり、AS というふうな形で、可能な行動集合というのが S の関数であるというふうに表現するよりも、どんな状態であろうともこの世界で取れる行動というのがいつでも同じであるというふうに表現する方が一般的ですね。この講義でもですね、特にこだわらずに、A とだけすることが多いでしょう。ここまでその世界の大体の状態が表現されましたと。で続いて遷移関数、これは世界のモデルですね。モデルという単語はちょっと曖昧なので、ちょっと説明していきましょう。この遷移関数は世界がどのように状態変化していくかを表す関数になっています。遷移関数は、ある状態 S である行動 A を取った時にある状態 S プライムに遷移する確率を表します。この T というのはつまりこういった確率過程を表現したものです。つまり S と A に条件付けされた S プライムの確率ですね。改めてですが、 S が現在の状態、 A が今取る行動で、 S プライムが次の状態ですね。グリッドワールドの例で言うと、
例えばスタートの位置から上という行動を取った時に、この1個上にあるグリッド、ここに遷移する確率はいくつでしょうか。これは一旦その不確実性のないグリッドワールドを想定しましょう。そうするとここが1になりますね。じゃあこの状態で、上を選択した、上という行動を選択した時に、じゃあここの位置に、遷移する確率はいくつでしょう。これは0ですね。といったように世界がどのように振る舞うかというのをこの遷移関数で表現することができます。なので、遷移関数というのが世界のルールというイメージですね。で不確実性を足したモデルにした場合でもこの遷移関数を使ってうまく、表現することができますね。つまりスタートから上にやった時、ここの S プライムだとすると、ここにたどり着く確率が 0.8 で、ここにたどり着く確率が 0.2 というふうに値を変えてあげれば、それで不確実性を表現することができます。はい、というわけでここの上3つまでで世界のモデルができました。ちょっと一旦報酬の話は置いておき、もう少しだけこの世界のモデルについてお話をしましょう。